今日は自己紹介をします。はあ、なんかめっちゃ緊張しますね。めっちゃ緊張する。めっちゃ緊張する。はじめまして。名前は鈴木ゆりえです。東京大学でスポーツ科学を専攻しています。将来の夢は世界一の忍者です。にんにん、にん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 。チャームポイントは背筋です。好きな動物はパンダとヒヨコです。趣味は武術とコスプレと語学です。中学生から中国語と中国武術をやっています。刀を振るうのが大好きです。ブンブン。刀が折れた。タイ道という武道で黒帯を取得しています。タイ道とは琉球空手から派生した日本の武道で、避けるためにバク転をしたりバク宙したりするアクロバティックな武道です。最近の趣味はテコンドー。まだ始めて1年半ですが、毎日楽しく練習しています。テコンドーでもついに去年の年末、黒帯を取得しました。これからも頑張ります。コスプレは大学に入ってから始めました。アニメや漫画のキャラになりきりながら、たくさんの人と交流するのが楽しいです。国内やアメリカやイタリアのコスプレイベントで、コスプレパフォーマンスをしています。